うわ、ここの BGM だったんだ。百式のやつ。はい、こんにちは、ナッチでございます。スイッチのね、パズドラっていうものが存在するんですけど、なんか100円とかで最近は買えたみたいなんですが、このゲームちょっとね、ここにしかないキャラクターとかいて面白いなと思ったんで、ちょっと紹介したいなと思います。僕もやんのめっちゃ久々なんですけどね。一回生配信したんですけど、なんかパズルしにくくてやめちゃった。一瞬で。大徳明王杯開催らしいです。ガチャだよね、きっとね。恐ろしい。スイッチでもすぐにガチャを開いてしまう。通信中長い玉？開いた玉ね。ガチャがいっぱいあるんですけど、どれだったかな？これかな？150円って書いてあるのやだね。向こうまだ魔法石だからさ、ちょっとワンテンポ挟むからさ、リアルな金額は出ないんですけど、これ。やだな、金書いてあるの。ここにあれ、あ、いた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 。こちら。リズレットが確かスイッチの方は1週間ぐらい早く実装されてたんですよね。1週間か分からんけど、こっちにはいて、で、お、なんか木の新キャラ俺やんって言って、これ性能がね、性能は見れないんです。これあ、これかウェイなんですよ。ウェイがついてて、あ、ウェイの新キャラ今後本家にも来るんかなと思ったら、めっちゃつなげるっていう。なんでね、こっちで先行登場してるキャラクターがいるんですよね。まあ他にはね、こちらドットガチャに、あ、もうブロンコビリーおるやん。ブロンコビリーチームいいね。水の2コンボで4倍、3コンボで5倍、残り操作時間20秒以上で4倍って、なんか新しいな。すごいな。どういうこと？新しいよね。これ本家にももしかしたら今後出てくるかもしれませんね。残り操作時間20秒以上。あ、本家だとなかなかないですけど、そんなこと。はい、こちら。アテナがいるんですよ。わ、ドットバージョン。いいじゃん、これ。いや、でもさ、なんかさ、今後さ、ありそうだよね。最近本家も BGM 商法やってるから、何かしらでこれつけてきそうだよね。でも個人的にドットアテナはありっすね。最近ドットないもんね、全然。ってことで、終わりなんすよ。今日紹介したかったことはもう終わってしまったんですよ。あとね、こっちでもね、ハブられてるんですよ、確か。うちの推しは。このさ、ヒロインガチャ 2? ヒロインガチャ2とか言ってて、ペルセポネいんのにいないんですよ。ひどくないですか？ヒロインじゃないんですか、あの子。いないよね。で、もちろんドラゴンでもないし、ゴッドフェスガチャにもいないよね。ゴッドフェスガチャはもうこれ引いた形跡があるんですけど、ヘルメスおるんですよ。おらんのよな。で、じゃあこっちのヒロインにおるんじゃないのかって言って見てみても、いないんですよね。なぜ？なぜなの？この辺はね、ちょっと引いてあるんでね。どうしようかな。ドットじゃあちょっと引いてみようかな。なんか高くね、ドット。あれ、こっち150円なのに。ドットなんか高いんだけど。2倍くらいするんだけど。あ、こっちも高いわ。これだけ安いんだ。なぜに。アテナかブロンコビリア欲しいですね。でも1000円だぜ。高いぜ、結構。僕の場合は多分パズルするよりかガチャ引けって感じだと思うんで、引きますわ。さあ、来ましたよ。ガチャドラまで作ってやる。これは本家に登場する日も遠くはないかもしれませんね。行きましょう。飛んでった。可愛いな。うわ、ここもドットだ。すごい。おー、すげえ。じゃ、音が銀なの良くない。ウルキマイラ出ちゃうよ。プレシオス。ダイヤから出るんかな、アテナは。チーム HP 強化、チーム回復強化、追加攻撃。からの、エキドナ。
これに関しては干したまの音でしたよ今。わあ、エディットパーツいっぱい。ダンジョンの敵で置けるってことですかね。あわり、アバターだって。これもダンジョンに置けるのかな。さあからの出たやん。金やん。出ましたわ。素晴らしい。そして楊貴妃なんだ。あ、ここも別になんかあのダイヤの音がするわけじゃないのね。ドット楊貴妃チーム。あれ、待って待って待って、ヴァンパイアロードとかいたっけ本家に。ヴァンパイアロードとあのミナカヌシじゃなくて、なんだっけあいつ、高見結びだっけ。あいつらのドットっていたわ。高見結びはおったわ。問題はヴァンパイアロードさんは存在するのか。あ、ヴァンパイアいなさそう。ちょっと今スマホの方で見てるんですけど、ヴァンパイアは進化系統にはいないですね。あ、いないんだ。ここにもちょっとちゃっかり新キャラが混じっておると。なるほどね。いや、もうドットわかんねえんだよな、誰がドットになってるかね。チームはちょっと注目してみた方がいい。これ絶対いない、これ絶対いないっす。ドットアポカリプスだって。これ近々なんかドットガチャとかやるんじゃない本家で。シンファはおると思うんだよ多分。アポカリプスは絶対いなくて、チェスターも多分、あ、チェスターはいるわ。レアガチャのこういう系はいるのか。ドットペルダンディチームは、あ、これはいそう。これ全部いそう。シャロンチーム、これもいそうだね。デカホノリン。そうですか。ドットエイル、エイルもいそう。バル確かいたよね。おもろいな、ちょっと。ヨグがいるんだ、ここに。昨夜も指針かなと思ったら。怖っ。いや、お前の見た目で HP 回復なんかい。まあ、こんなもんですかね。アウストラリスとかもおったかわかんないけど。こいつはおるみたい。こっちのためだけにドットを作るとは思えないんですよ。アポカリプスとかなんかやってきそうだよね。しかも闇の方ですからね、アポカリプス。はい、ってな感じでちょっと今回ガチャを引いてみたっていう動画でございました。ちょっとさ、スチーム版のゲームしか最近やってないからさ、間違えるんだよな、この B で決定をしちゃうんだよな。よくないよな。スキンとかもありますけど、あ、スキンすごい、流刀。ミアーダ、ミアーダおらんけど、そんなことある。伝説の神竜、今話題のシバドラさんですよ。この辺かわいいね。これもちょっと一周回ってかわいいけど、ミアーダはおらんっていう。ユーリの後ろもなんかね、高画質で見れますね。ミルもおらんわ。でもこれいいね。アテナもいますけど、こういうのもありますけど。ほら、今また A で戻ろうとした。せっかくならこれにしておきましょう。はい、ってことで、またなんかね、あのアップデート入って追加入ったらちょっと紹介したいと思います。まあ、今後ドットアテナ等が登場することをちょっと期待しましょう。ドットのあの BGM はちょっと欲しい。以上、タッチでございました。バイバイ。